おはようございます。現在朝の1時35分ジム到着しました。これから深夜ジムトレーニングです。前回ね、背中二頭筋トレーニングの時は起床してから右腰を少し痛めた状態だったんで、普段やってるベントーバーロイングとかちょっとやらずに、チンニング系で荷重と自重のチンニング系でまず背中、あとは、マシンを使ったラットプルダウン系ちょっと行いました。でだいぶ腰の方も痛みがね、今もうほとんどないので、今日から通常通り、まずはベントーバーロイングとかそういうフリーウェイトの種目を再開していきます。まあ、少しずつ筋力の方も、戻ってきてるので、まあ、順調なんで、またしっかりまずは怪我をしないように、今日もちょっと頑張りたいと思います。じゃあというわけでこれからジム行ってきます。
はい、というわけでトレーニング終了しました。現在朝の、2時24分ですね。はい、トレーニング無事終了しました。まあ、なんとか今回も怪我をすることなく、終えることができて、久々にベントオーバーロイングやったんですけど、120キロで5発2セットできました。でその後チンニング行いまして、まあ、40キロでちょっと可動域の方は狭いんですけど、まあ、前回5発が限界だったのが今回まあ6発ちょっと微妙なかあのちょっと可動域とかでしたけど、まあ、6回できました。でその後も30キロで8回、まあ、20キロでちょっとあの力尽きて8回で、でもラストの自重では前回これまで20キロがラストセットで限界だったんですけど、なんとかまあ頑張って25回プラス5回多めに行うことができました。で二頭筋のトレーニングなんですけど、普段だったらダンベルを使ったシーテッドカールで40キロで、前回40キロの、まあ、マックス重量で行ったんですけど、まあ、たまには別の違う方向からこう刺激を入れたいと思ったんで、久々にね数年ぶりぐらいにダブルバーっていうこのちょっと歪んだデコボコしたバーを使って、5発3セットを2セット行いました。まあ合計で15回ですね。15回を2セットで、一番の下のポジションで上のポジトップポジションでフルで5発っていうのをまず行いまして、それをまあ2セットという形で、まあ、結構いい感じで腕の方にも刺激入れることできたんで、はい。まあ、とりあえず最近ね結構レッスンとか出張レッスンイベント、明日もちょっとスイムイベントがあるんですけど、まあ、今日も昨日からちょっと遠方からこうレッスン受けに来てくださってるお客様のサポートをしてるんですけど、まあ、とりあえず今日が最終日で、学生さんなんですけど、まあ、目標ちょっとあるってことで今お手伝いしてます。はい、なんとかね今年しっかり結果出せるようにまずはいろいろノウハウをちょっとアドバイスして、はい、まあ、なんとか目標達成に向けて導けたらと思います。というわけでじゃあ一旦これから帰って朝食作って食べて、午前から最終レッスンちょっとありますので、本日も一日よろしくお願いいたします。じゃあまたの方で、お社長、じゃあバイバイ。With the